双子の親のが自分の経験を双子のお母さんやお父さん、保護者の方に伝えていくっていう取り組みなんですけれども、例えばお風呂の入れ方、双子の育児って結構独特なんですが、一人でお風呂を入れるのはどうしたらいいかとか、初めての授乳で一人で、授乳をうまく軌道に乗せるのはどうしたらいいかとか、あと例えばどこかお買い物ですとか遊び場に連れて行きたいけど一人で連れて行くとどうしてもバラバラになってしまって見切れないとか、特に双子のお母さんは常に片手も空くことがないので、ここに来た時ぐらいはその独身の時というか子供がいなかった時ってそういう時間って当たり前にあったと思うので、ちょっとゆっくりしていただきたいっていう思いから、ボランティアスタッフがお子さんを抱っこしたりあやしてくれて、その間ママたちで情報交換をして、実際こんな風にするといいよとかコツを先輩のママと、あと一緒に子供を見守るスタッフと基本2人体制で支援に伺っています。週に1回私がリフレッシュしたいなとか、ちょっと動きたい、子供がいると動きづらい、銀行行くとか、そういう時に利用させてもらってます。今日は、お出かけの準備を手伝っていただきたいのと、その今日ツインズトリプルカフェさんがあるので一緒に会場まで行ってもらえると、車通りもあるので一緒に行ってもらえると心強いなと思います。東京から私嫁いできて子供ができてだったので、ママ友はほとんどいなかった。生後その6ヶ月とかだとずっと一緒に四六時中いる状態だったので、ちょっと子供と距離を置ける空間っていうのが心も頭もすっきりするというか、やっぱり同じ状況、同じぐらいの月齢の子を育ててて、かつ多胎でってなるとやっぱり共通点が多くて、こんなこと困ってる、こんなことをしたら楽になったっていう情報交換とか共感できる部分があったので、それは良かったですね。あることすら知らないと思います。で、多分こっちから声をかけないと、あ、そういうのがあるんだねっていうのを知らないと思うので、ね、旦那さんもちょっと調べてね、産後お母さんたちは調べる余裕もないと思うから、お父さんがちょっと前進してもらえたらきっと楽になれたら